奉仕活動の人か。ちょうどいい時に来てくれたな。見ての通り屋台の周りに落ち葉や埃が溜まってしまっていてな。何度も掃除しようとしたんだが、ここ数日お客さんが多すぎて掃除する時間がなかったんだ。悪いが掃除を手伝ってくれるか。感謝するぜ。最後尾はこちらです。助かったよ。こんな熱心に奉仕活動に励んでくれるなんてありがとうよ。どれどれ、次の仕事は祭りのお客さんの手伝いだ。お兄ちゃん助けて。クジライ坊やも祭りに来てたんだな。でも今はお前の遊びに付き合ってやる暇がないんだ。遊んでほしいんじゃなくて困ってるんだ。祭りでは新しい手まり置いてるって聞いて来たんだけど、新しい手まりを見つけるどころか自分の手まりをなくしちゃったんだ。絶対に近くにあるはずなんだ。あるはず。お兄ちゃん手伝ってくれる？お前に会うと何が何でも手まりを探す羽目になるんだな。わあ、よかった。これでまた手まり遊びができるよ。お兄ちゃんありがとう。次が最後だな。港口で貨物を運ぶ手伝いみたいだぞ。行こうぜ。君たち、祭りで奉仕活動をしてくれてる人だよね。よかった。この貨物をどうしようか困ってたところなんだ。最近はすごく忙しいから港口にいる仲間たちも来られなくてね。中は新鮮な豆乳だから今すぐ倉庫に送り届けないといけないんだ。外に置いとくとすぐに品質が下がってしまう。悪いけど倉庫まで届けてくれるかい？同僚の竹内が向こうで待ってるはずだ。よろしく頼むよ。火に気をつけろ。よっ。